こんにちは、新藤きみこです。今日は、こちら、梅の花柄取りと剪定と、植え替えをやりたいと思います。もう早いものは1月ぐらいから咲いてたりとかするんですけど、もうね、いい感じにもういい匂いで、本当は満開までゆっくりじっくり見てたいんですけど、あんまり時期が遅くなるとやっぱこう木が弱っちゃいますし、植え替えのタイミングも逃してしまうので、7分咲きとかも入って8分咲きとかそのくらいでもう見切りをつけて、花もつぼみもまだあっても取っちゃう方が良いかなと思います。で花柄取ったらすぐ剪定もしちゃうんですけど、梅って結構ハメの持ち方がまちまちでバラバラなんで、慣れてない人とかは別にハメが動き出してから、4月ぐらいに待って切っても全然大丈夫だと思います。ただ植え替えだけは芽動き前にやっておいた方が良いですよね。でそのハメの持ち方なんですけど、ちょっと簡単にお久しぶりのこれを使おうと思うんですけど、五葉松じゃないや、梅の剪定は結構樹形作りですごい大変じゃない大事な作業なんですけど、剪定をちゃんとやらなかったらもうどんどん枝が遠くなっちゃって盆栽にならないので、しっかりこの時期に、剪定をするということが大事です。でさっき言った梅の花芽の持ち方がいろいろあるって言ったんですけど、特に野梅系のものにいろいろ多いんですけど、まず一つはいろいろありますけど、こう枝があって葉芽が一つしかないやつとか、かと思えば一箇所から葉芽が3つ出るやつとか、あとは2つっていうのもありますし花芽の脇に葉芽が2つとか、あとはあとは花芽しかないやつとかですねこういう風にいろんな芽の持ち方をするんですよね。だから花柄取ってよく見るとですね、ちっちゃい芽があったりなかったりするので、そこをよく確かめながら、あと将来その芽がどっち向きに伸びるかとか、そういうのをこう考えてしっかり切り込むということがとても大事になるんではないかなと思います。まずはこの結構早めに咲き始めてた八重の野梅から、花柄取っていきたいと思います。もうこんな感じでもう最初に咲いた、花がもう花弁取れてこうしべだけになっちゃったりとかしてるんですよ。もうこうなったらもう花柄取っちゃった方が良いですね。って感じで、こんな感じ。ピンセットで付け根のところから無理っと取っちゃってください。しべ残してると実がなっちゃったりとか最悪しちゃうんで、しっかり取るということです。こっちの道しるべも花柄取っていきます。まだこれから咲きそうな花もあるんですけど、今日は剪定したいのでもう全部取ってしまいます。また来年を楽しみにですね、春からの手入れの準備をしていくという感じです。だけ取りました。ちょっとこのつぼみだけ残しておきます。気持ちの問題で。じゃあ次剪定していくんですが、この木の場合は花芽の脇にはあんまり葉芽を持ってない感じですね。先端の方には葉芽があるんですけど、あとは元の方にちょこっとちっちゃい、本当にちっちゃい葉芽らしきものがあるかなと。ここに少し葉の芽あたりがあるような感じもするんですけど、短く切ろうと思っていきなりここまで切っちゃうと動かないことがあるので、やっ
ぱ確実にハメがあるところまでギリギリのところまで1、2目のところで切りたいなと思います。でよく見たらここのもともと花があったところの脇、ここにハメがありますんで、ここで切れるかなという感じなので、とりあえずここで切っておきます。ここの端子にはハメが2つあるので、これはこのままで、こっちもどこかで切りたいですけど、こっちにハメがありそうなんですが、ここで切ったらこっちに芽が伸びてしまうし、ちょうどいい、外目の芽がないし、そもそも、あんまりハメがなさそうなんですよね。ここにはハメがありそうです。だからここで切ってもいいんですけど、少し長めに切り残しといて、でどこかで吹いてきたらそこを使おうかなと思うので、ちょっと長めに切っておきます。もっと詰めるんだったらここで切るのとここで切るのとあると思うんですけど、ちょっとこれは少し長めに今回はしておこうと思います。で一応バラ科なんでめっちゃ汚いめっちゃ汚いですけど、トップ陣をちょっと塗っておきます。これで OK。 これを植え替えこれからちょっとやろうと思います。これ今年の1月ぐらいに買ったんで初めての植え替えなんですけど、まだそんなに根は回ってないみたいですね。で根をほぐして、では入手したばかりの木なんでやっぱり根の状態なんか確認したいですし、もし病気があった時とかは早めに対処しないと枯らしてしまうことになっちゃうので、とりあえず適期なんで植え替えをやってしまいます。で梅は割と根の動きが結構元気いっぱいなんで、しっかり切り込んで大丈夫です。ザクザクと切って、とりあえずこれは上に張り出してる根なんで、これは切ってしまいます。ちょっと今回は根洗いしたいと思うんで、ちょっと洗ってきます。ではこんな感じで、悪くないかな。断固根もちゃんと回ってて、悪くない根でした。でこれをちょっとね、やっぱバラ科の樹種なんで一応消毒したいなと思います。そんなに桜みたいに病気がそんなに発生するものではないかなと思うんですけど、やっぱりバラ科の樹種なんで一応消毒をしておきます。で一応これはお水、バラ科に発生する根っこの病気はアグロバクテリウムツメファシエンスっていうやつか、そういうやつが原因で眼種病になっちゃうんですけど、それを予防するためにこういうちょっとボロボロなんですけど殺菌剤を使って植え付けの時にしっかり消毒してやると予防になると、本当にボロボロなんですけど、いうことですよね。だからこれをいつも使ってるんですけど、今回はこちら、よいしょ、映らない、これは、お酒じゃなくて、前もちょっと紹介した、キトサン活性剤を作っておいたんで、これをちょっと使いたいなと思います。これはちょっとお湯にキトサンの粉末を溶かして、さらに木作液混ぜて無理くり溶かしたちょっと粘性の強いキトサン手作りのキトサン活性剤なんですけど、これを木作液はだいたい200倍から400倍ぐらい、キトサンは何倍かな、ちょっと後で計算しますけど、いい感じに希釈して活性剤兼、消毒液みたいに使いたいなと、思っております。溶かして殺菌効果としては木作液の濃度はちょっと低めなんですけど、土壌の環境を良くするということで木の知力と木の免疫力を上げるという感じでですね、ちょっと
農薬よりは弱いかもしれないんですけど、即効性的には、ちょっと今年はこういうことをやっていこうかなと思っています。効果が出たら後々また報告したいと思います。これをちょっとしばらくつけときます。30分とかそんくらいかな。よし、だいたい30分ぐらい経ったことにします。これを植え替えていきます。よし、でしっかり固定できました。よいしょ。どこ行った？おかしいな、いなくなっちゃうんだよな。あれ？よし。じゃあまた底面給水しばし。やっぱこの間は抜いとこうかな。花柄取りと剪定と植え替え終わりました。あとは来年のまた枝作りやっていきたいと思います。今日の作業は終わりです。